はい、どうも大勢秋葉でございます。ということで今日はですね、歌詞がすごい、昭和歌謡ということで、フォークソングとかね、昭和歌謡ですごい歌詞が僕的にすごくなんかすごいなと尊敬するような歌詞をちょっと紹介する、動画にしたいなというふうに思いますけども、今回はですね、その歌詞がすごいって言っても、ストーリー性がある昭和歌謡フォークソングということでですね、やっぱいろんな歌詞ありますよね。なんか情景描写がすごい得意なユーミンさんとか、あと日常の何気ないことをこうなんか本質的に書く哲学的なね、桜井和俊さんとかね、あとその恋愛の失恋のね悲しさとか、その弱気な男を描くのが天才のやっぱ桑田佳祐とかね、あとその生きるという意味でのこの人生論をね語る長渕さんとかね、そういったいろんなね歌詞の特徴があって、いろんな才能ある方いるんですけども、今回ちょっと昭和歌謡でちょっとストーリー性という意味でね、なんか物語を読んでる、小説、短編小説を読んでるかのような、歌詞がある、昭和歌謡ということでちょっと紹介しようかなというふうに思いますけどもね、知ってる曲とかあればですね、皆さんもぜひ楽しんで聴いていただきたいなというふうに思いますけどもね。ということでですね、1曲目がですね、高田ワタルさんのね、日曜日という曲でございましてね、僕高田ワタルさん大好きなんですけどもね、すごいね、なんかこうしっとりと、淡々とね歌うようなミュージシャンでですね、なんかこう世の中のこと、疑問とかっていうのもですね、なんかちょっと面白おかしく歌ったりとかするっていうのが、なんかすごい特徴でね、なんか聞いててすごく、ある意味ちょっとシュールな感じの歌詞もあって、すごい僕は好きなんですよね。で、この日曜日っていうこの曲ね、僕はですね、これはちょっとなんかちょっと鳥肌が立つぐらいのなんかちょっとね面白い感じなんですよね。その ストーリー性としてはですね、僕は今君の街にいるんだと。で、君の住んでる街にある喫茶店に昨日からね、来てるんだと。昨日から来てるわけですからね、君が住んでる街の喫茶店に僕は昨日からいるんだと。もうじき今日が終わろうとしてますということで、君は多分来ないだろうから、僕もそろそろ帰ろうと思いますみたいなね。僕は最後の一口を飲み終えるところ、で最後にもう一度君の街を一回りしようと思いますということでですね、すごいなんかこうある女性に対してストーカー行為をしてるんじゃないかというふうに思うかもしれないですけども、どうなんですかね、そもそも約束をしてた状態で彼女が来ないことを嘆いてる曲なのかという、いろいろな、ね、解釈があるわけですけどもね、なんかすごい彼女のことが好きすぎて、すごい目の届かない存在でね、君にねお近づきになりたい、だから僕はこの街に来て喫茶店で君が偶然来ないか、僕はずっといるんだということをね言ってるような、そういったちょっと変わったラブソングなのかなとか思うんですけどもね。でもこれもストーリー性があってすごいんですよね。なんか昨日からねこの街にいて、今日がもう終わろうとして、僕はもうそろそろ帰ろうと思いますみたいなね、なんか何気ないこの日常というか、そんなことあんまないですけどね、何気なくこう女性に対するこの熱い思いを行動に移してる男の日常を淡々とアコギ一本で歌ってるっていう感じの曲でですね、でこれ最後がですね、君がいなくなってからこの街に住もうと思ってるんですっていうオチで終わるんですよね。これすごいですね。君がいるからこの街に、来てるくせに、君の街に来てるくせに、君がいなくなってからこの街に住もうと思う、気に入っちゃったんですかね、この街が。わかんないですけど、で君が別にいる状態で住めばいいのにね、いなくなってからこの街に住もうと思ってます。だからこの男は何を考えてるんだというね、そういったちょっと疑問が残るようなオチがあって、すごく僕大好きなわけでございます。はい、続いてはですね、22歳の別れという曲なんですけどもね、これは伊勢正蔵さんがね、かぐや姫の、伊勢正蔵さんが作詞作曲してるということでね、これは1975年に出された、フォークソングでございまして、僕はねこの歌ねすごくね文学的なね、なんかちょっと鳥肌が立つぐらいの文学的要素がすごいねあるんですよね。こうお付き合いしていた男女のねお話なんですけども、若い頃こう愛する人と一緒に、付き合ってた頃にこう誕生日でね、ケーキの上にろうそくをね立てるわけですよ。その女性の年の数だけ、立てるわけですよ。でそれでその一緒にね17本目からっていう表現だから、17歳からね一緒にこう好きな、男性の人と一緒にこうケーキの上にろうそくを立てて誕
生日をお祝いしていたんですよね。それでこのやっぱその人生というものとこうろうそくっていうものをね、まあそのある意味見立ててですね、まあそういうストーリー性があるんですけどもね。でこの女性っていうのはあの22歳になってからまあその嫁がなきゃいけないって、まあそのやっぱ当時の事情があってですね、なんていうのかな、こうお見合いとか言われるこう親が言う親とかに言われた相手と、結婚しなきゃいけないとか、まあその嫁いでいかなきゃいけないっていう、まあやっぱそういった社会的なね、まあ、風習があったと思うんですけども、まあそういう意味であなたともう私は嫁ぐから別れなきゃいけないとね。で今日は、私22歳の誕生日ね、今日は22本のろうそくが立っていると、あなたとこれまで、ケーキの上にろうそくを立てて火をつけて、これが私のね人生だねと言ってくれたね、あなたともう最後の、ろうそく22本目、23本目からはまた知らない誰かと嫁ぎに行く、相手の方と、まあ、23本目から私の人生は始まっていく、それまでのこの22年の人生、私のこのろうそくの1本1本の子たちのこの22本のこの私の人生はあなたがいたからとても輝いていた、でも今日でこのろうそくの火は消えてしまうというような、ちょっと切ないね、まあなんていうかな、ラブソングというかね、これはすごい石川貴彦さんのね、なんか12弦ギターのこの最初のイントロのねアコースティックなのが良かったりして、すごく僕大好きな曲なんですけどもね。はい、続いて小坂明子さんのあなたという曲でございます。これ1973年に出された、曲でございましてね、これはですね、このストーリー性の何がすごいかっていうと、あなたという相手に対してもしもというね、まあ、この接続詞がいきなり、ドア頭に来るんですよね。もしも私が家を建てたなら小さな家を建てたでしょう。大きな窓と小さなドアと、部屋には古い暖炉があるのよというような感じで、もしあなたと家を建てたなら私はこういう家を建てたでしょうということの、そのなんていうのかな、妄想というか夢物語から始まる歌なんですよね。でこの素敵な家、素敵なあなたと一緒に、ね、叶えたい夢、子犬を飼って子犬の横には、あなたがいてとか、なんかそういうちょっとねその妄想というか、これからの期待とかその夢みたいなのが膨らんでるんですが、ただですね、それが私の夢だったと、私の夢で今愛しいあなたは今どこにいるんだということを言ってるんですよね。だからこれすごいんですよね。最初すごい夢とか幸せな、夢を語ってるんですけど、最終的にあなたは今どこにいるの、これが私の夢なのにという、ものすごく悲しいね、この悲しみを表す時にど頭から悲しみを表すんじゃなくて、最初はファンタジーにね、こういう夢を描きたいと思ってるのと思ったこのオチで、あなたはどこにいるっていう、この何とも言えない切なさが、やっぱここのね、やっぱこの歌はやっぱりね、すごい悲しい歌なんですけども、なんかそのほんと先ほども言ったけど、こう夢物語からの悲しみに現実に落とされるという、この技法がね、僕すごいなんかストーリー性がある歌詞だなと思うんですけどもね。そしてこうね、私の横にはあなたがいてほしいんだと、でもあなたはいないというような感じでね、これも失恋をしたのかとか死別なのかとか、まあいろいろなんかね考えがありますけども、まあ率直な女性の、夢を見る気持ちと、そしてその夢には叶わない現実という、この悲しみがあるのではないかと思います。はい、そして続いて来ました、木綿のハンカチーフでございます。太田裕美さんということで、これも1975年ですね。これはねすごい有名なんでね、皆さんもなんとなくストーリーの展開はわかると思いますけどもね、このね松本隆さんのこの作詞能力がここはすごいと、もうカリスマじゃないかと思いますけどもね。まあその簡単に言うとね、田舎町でね、育った男女二人がですね、まあその田舎町で、恋人関係でね、で男の人がね東京に、仕事かなんかわかんないけど東京に行くということでね、その遠距離恋愛になっちゃうんですよね。でまあその彼女がですね、女性の方がその男性の人にこう手紙をね、書いてですね、まあその手紙のやり取りがですね、すごいこう印象的な曲なんですけども、まあ徐々にね、その女性はね東京に行っても、田舎で育った頃の、あなたのままで、そのあなたがその素直で純粋なあなたのことが好きだから、あなたのままでいてねっていう手紙を出すんですけどもね、男性はですね徐々に東京の街に染まっていってしまって、徐々にこうね華やかな世界を見てしまって、田舎町の彼女のことのをどんどん忘れていってしまうと言ってね、そして最後別れてしまうと、手紙のやり取りで最後もうお別れしましょうということで別れてしまって、最後に
涙を拭く木綿のハンカチーフをくださいと、ね、女性の人が言って終わるというすっごいこの展開なんですよね。この一曲の中でその男女の恋愛の一連の流れ、もうこれ一曲何分かのこの一曲でそのストーリーが全部分かっちゃうっていうのがすごいですよね。一曲の中でいろんなこう感情が錯綜するような曲でですね、この曲だけでもう何時間も語れるぐらいねすごいんですよね。ぜひ聴いてみてください。もう小さなラブストーリーをね、読んでる感じでございます。お互い違う世界に行ってしまったらそっちの世界に馴染んでしまって、そっちの常識にとらわれてしまって、昔の価値観とか昔の自分の感情とかっていうのは結構な忘れていくもんなのかなと、まあ、そういった悲しい歌でもあります。はい、そして、続いて死んだ男の残したものはという曲でございます。これはあの谷川俊太郎さんが作詞してるような、ねまあ、曲でございましてね、この曲はあの友竹雅紀さんがね、まあ、最初に歌ったということで、まあ、いろんな方にカバーされてるね、まあ、反戦歌なんですよね。これはですね、ベトナム戦争中の最中のね、1965年、まあそういったその戦争中の中でこのベトナムの平和を願う市民の集会のために作られたということで、まあ反戦歌ということでそのベトナムに対して歌った曲でございまして、これもすごいね悲しいような曲なんですよ。やっぱこれ反戦歌というだけであって、こう死んだ男が残したものは、一人の妻と一人の子供、他には何も残さなかった、墓石一つ残さなかったと。死んだ女の残したものはしおれた花と一人の子供、他には何も残さなかった、着物一枚残さなかったとか、死んだ子供の残したものはねじれた足と乾いた涙、他には何も残さなかった、思い出一つ残さなかった。子供らしさ、子供といえばやっぱりこう思い出というのは大事で、愛されるという、この愛されたというこの思い出とかが、まあ、やっぱ子供には重要で、ただそんなものは残さなくて、戦争というそういった残酷な定めの中で、ねじれた足と乾いた涙しか残さなかった。で、女もね、やっぱり女性はね、やっぱり美しくあるべき姿なんですが、ただそのあるべき姿を戦争によって、しおれた花と一人の子供だけしか残せなかった。ね、その子供はまたそういう風に連鎖していくような感じでですね、すごく悲しいです、この曲は。もうすごいなんか、涙なしでは聞けないような、まあ、ちょっとした曲なんですけども、やっぱりでもその日本人たるものはというか、まあ、やっぱ反戦歌というかね、やっぱこう戦争はもうやってはいけないんだということをね、しみじみこう若い世代にどんどん伝えていくべき曲だと思いますし、すごいメッセージ性があって、ね、もう興味深いというか、これは大切にしていくべき曲だと思います。はい、続いて落葉、吉田拓郎さんでございますけどもね、これめちゃくちゃかっこいいんですよね。イントロのあのじゃーんじゃんじゃんっていうところがね、ある男がですね、あの風天暮らし、まあだから今でいうホームレスなのかな、まあそういった放浪人というかね、まあそういうおじさんとね、その賭博とかね、賭け事ばっかりやってるそのおじさんと出会ったという、そういった、まあ、旅での物語をですね、歌ってる物語性のある曲ということでですね、なんというかここでのそのおじさんのね、言葉がですねすごいんですよね。あんたこそが正直者さ、この国と来たら欠けるものなどないさ、だからこうして漂うだけということでですね、この日本というこの国に対してちょっと呆れてるというか憂いてる、そういったその風天暮らしだから、その今放浪してるおじさんが、賭博とかをやって、もう日本で欠けるものなどない、日本で何かを一生懸命やる価値がないということを言って、この日本だからこそもうダメなんだということを、まあその若い者がですね、そのおじさんから教わるというか、まあそういった出会いの中で、まあそういった話を聞くというような物語なんですよね。ただここではね、すごいろくでなしの男たちとか、まあそういったその放浪人のことを言ってる描写もあるんですけども、ただどっかでそのね、おじさんのことを尊敬してる男子、若い青年とかね、まあそこがすごいなんか男と男の絆というか、なんか照れ隠しみたいなところもあってですね、まあこれすごいストーリー性があって、僕大好きな曲でございます。はい、ということでね、まあちょっと軽く何曲か紹介しましたけど、またこのストーリー性のある歌詞についてはちょっと紹介していこうかなというふうに思います。ぜひ皆さんも興味があったら聞いてみてください。ということで今日は以上です。ありがとうございました。